どうも、虹色ライダーでございます。虹色映像始まりました。勝手にカラオケボックスでございますということなので、歌いたい曲を歌うという感じで、今回はバンクバンドのですね、春松いぶきという曲、大変好きな曲なので、時期こそ全然違うんですけれども、もう歌いたいんでやっちゃいます。はい前奏からね、この小林節の、ピアノがこう流れ込んできて、僕は大変大好物なんですけど、まあ悲しいね、こう背景があっての、まあ希望の歌という感じで、大変素晴らしい曲だと思います。目を閉じたまま眺めてる景色、あなたはそこにいて、口をつぐんで投げかけた言葉、笑って聞いてる、心にたたずんでる寂しさ、それすら確かな愛の姿と自分にそう言い聞かせながら、思いを守っている。降り積もる雪に覆われた春松いぶき、
冬から春にかけての曲、でございますが、真夏に歌ってきました。まあ、知らない方はですね、多分ね、YouTube で桜井さんがバンドバンドのライブで歌ってるのがあるんじゃないかなと、僕は過去に見たことあります。久々はすみません。ぜひ知らない方は本人に聞いてください。とってもいい曲なのでね、はい、なんか前髪揃ってますね。まあ、僕特にやっぱ2番の歌詞、もう桜井さんの歌詞といえば2番ですよ、はい、これも2番すごい好きですね。あのプラネタリウムの下り、はい、あそこは上手だなみたいな、まあ、その1番とのこうつながりもあっての2番、あれはまあ単純にその作詞を楽しむというか曲の良さみたいな部分だけをとってもすげえ歌だなっていうふうに思っております。はい、というわけで虹色映像ハルバンズイブキバンクバンドをちょっと歌ってみました。聴いてくれてありがとうございます。さよなら。